覧ください。糸井加工による打ち上げです。さあ皆様、素晴らしい花火ショーが展開されまして、最後ねスマイルマークの花火もねいくつか上がっててね、いやなんか花火にこうね微笑みかけられて、お前ら明日からも頑張れよと歌とともになんかね花火に毎回なんかしましたね。活力、エネルギーがきましたね。いやもうこれで明日からまた頑張りますね。はい、皆さんどうでした？明日からもこれで頑張りますか？はい、拍手いただきましたね。さあということで今回の大会は相馬の実行委員会の皆様、関係各所の皆様、地域の皆様、花火師の皆様、ボランティアの方々など多くの関係者にご協力ご支援をいただき、無事に開催することができました。関わってくださった方の大会への熱い思いを大切にし、